ちょっと待って、やっぱ良くないって明日も続く地獄種で口がないさ見つからないんだけど、あなたなんか知ってる。思えば出会いは単純だった。きつめの酒を食らったように頭がグラグラグラした。そして目が合った。一瞬の進行と引き換えに一生と心臓を渡すのさ。永遠続くワンとワク目覚めた時計の虫になっていた。なぜあんたのせいだけを追ってこの呪縛と束縛逃れてやろうから。知ったこっちゃないって言われるようなかっこ意味もないプライドの理由は何一体気づいてないようで実は全部知ってる。急愛だ崇拝だふざけんなない方が楽勝に生きれるさ。散々流してきた涙救いもせずただ音楽は鳴っていた。だけどさっさと切るべきプライドを一つも捨てずに成し遂げる。愛した苦渋と辛酸だ一粒も残さず飲んでやる。一種の若気の至りだと舐めてた奴らに恥かかす。こっちは生まれたその日から言葉と刃なら研いでやる。思えば出会いは単純だった。恥に恥を塗る生涯だった。それでも俺は一つ勝ち取った。眠れぬ夜や消えぬ後悔が何度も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 あったらここで歌ってな。ジャンクで汚れたこの声でうるせえ外野を黙らせる。あんたがとやかく言わずともこちら側が殴り込んでやる。邪悪な輩と下げずんだ奴らの思考の外に出る。愛だかなんだか知らねえが望み通り深く落ちてやるんだ。たどり着いたぜあんたのせいだけを追ってこの呪縛と束縛をかれてやるから。ちょっと待って、やっぱまたルートライトバックルーム憧れ出口はない実際まだ誰ないんだけどあなたなんか知ってる。